なんか弱いんだよな。やっと火がつきました。あとは着火剤である白樺を燃やして、いつも通りちっちゃい枝からね、こうやってで、ちっちゃい枝からこうやって入れていくと火がつきやすいです。そろそろだいたい1回の火の弱いところに置いて、ちょっと時間を待てば出来上がりですね。そろそろ炊けたっぽいんで、じゃあちょっとじゃあ開けます。おお、最高の出来だな。おお、銀シャリ銀シャリ、最高の結構いい出来でしょ。よし、これで焼き鳥いただきます。すいません、焼き鳥もらっていいですか？声出ちゃいます。ありがとうございます。3本で結構です。ありがとうございます。で、これ、ちょっと待って。このご飯をこうやって、最高ですね。はい。この焼き鳥を置いてく。うまっ。やり皿ありますよ、皿。餃子にんにく入れですからうまいですよ。そうだね。ソースの色薄くね。いや、薄くしてるんですよ。あえて素材の味を生かすために。食べてみてください。
ソース味がよかっうん、うまい。うまい。よかったです。これほど言っていいんだよ。でもこれうまかった。これ餃子にね、皮は NG なんで。いただきます。美味しい。